その日私は朝から幸せな気持ちでいっぱいだった。夫の大輔もなんだかそわそわしていた。幸せな気持ちだったのはその日の朝からじゃないな。3歳年下のカナが結婚することを教えてくれた半年ほど前からずっとだ。お姉ちゃん、ちょっといいかな。2人が大好きな刑事ドラマを見ていた時のこと、カナが私に問いかけた。突然のことに私は驚く。驚いたというより、戸惑ったという表現が合っていたかもしれない。カナは私のことをレイナちゃんと名前で呼ぶ。それなのにその時に限ってお姉ちゃんと言ったからだ。表情もどことなく硬い。いつもとは違う雰囲気に私は覚悟みたいなものを感じた。緊張していたからだろうか。私、結婚します。とカナが告白した時には一気に体の力が抜けた。そして次の瞬間、思わず吹き出してしまった。いつもひょうきんなカナも結婚報告の時にはさすがに緊張するんだと考えたからだ。すると緊張が解けたのか、カナも笑い始める。このドラマでも笑うシーンがあるんだ。お風呂から上がってきた大輔が不思議そうに尋ねる。それはそうだろう。見ていたドラマはシリアスな内容なのに、二人はお腹を抱えて笑っているのだから。カナ、結婚するんだって。私がそう言うと、大輔の顔に満面の笑みが広がる。それはおめでとう。大輔はそう言って右手を差し出した。カナもその手を握り返す。私は二人の手を上下で挟むように両手を添えた。それから私たち三人はカナの結婚を両親に報告した。カナの結婚式の朝、準備のため先に家を出たカナを見送ってから3時間ほどして私たちも式場へと向かうことにする。忘れ物がないか最後の確認をして家を出る直前に私と大輔は両親の前に座った。家の両親は心なしかいつもより微笑んでいるようだ。お父さんとお母さん、いつもより笑顔じゃない？私の気持ちが分かったかのように大輔が尋ねる。ええ、いつもよりずっと優しい顔をしている。私がそう答えると、大輔はそうかとつぶやいてにっこりと笑った。私と大輔は高校時代から付き合い始めた。きっかけは交通事故で両親を失った私のことを大輔が親身になって応援してくれたから。何かと相談にも乗ってくれた。大輔は自分が小6の時に交通事故に巻き込まれたことを教えてくれた。その事故で大輔の両親は帰らぬ人となり、大輔は命に別状はなかったものの目に大怪我をしたということも。退院した大輔は亡くなった父親の弟夫婦に引き取られたそうだ。私とカナの生活費は両親の生命保険で何とか工面できると思った。でもカナと二人でこの先どうなるのだろうと考えるたびに胸が押しつぶされそうになった。そんな私を精神的に支えてくれたのが大輔だった。高校の卒業式が1週間後に迫った日、私が全く思ってもいなかったことが起こった。大輔から別れを切り出されたのだ。理由を聞いても、俺たちは別れた方がいいの一点張り。その他には何も答えてくれなかった。その後何度も大輔に連絡を入れたが、大輔は応答しないまま卒業式の日を迎えた。卒業式当日も大輔は私を避けるようにする。結局その日、私は大輔と言葉を交わすことができなかった。卒業式の翌日、私は意を決して
大輔の自宅を訪ねた。対応したのは大輔のおばさんで、大輔は不在だった。笑顔のイメージしかないおばさんが沈んだ表情をしていたのが私は妙に気になる。おばさんは私たちが付き合っていることを知っていたから、私は思い切って卒業式の1週間前に大輔から突然別れを切り出されたことを打ち明けた。そうなのね。おばさんはそう言って何事か考えたような表情になる。そして一度深くうなずいて私に言った。レイナちゃんには絶対に言うなって大輔から言われていたんだけど。やっぱり大輔はすごく優しい人だったんだ。おばさんの説明を聞いて私はそう思った。大輔が不在だった理由は病院に行っていたから。小6の時にあった交通事故が原因で大輔は視力障害が残っていた。今は何とか見ることができるが、将来は失明すると医師から告げられていたそうだ。大輔は俺のせいでレーナの人生を邪魔しちゃいけないって言ってた。だから別れを切り出したんじゃないかな。おばさんはそう言って目頭を押さえる。私も次から次に涙があふれた。その翌日、私は再び大輔の家へと向かった。大輔が家にいることはおばさんから聞いて知っていた。私を見た大輔は一瞬驚いた顔をした後、帰れと怒鳴った。強引にドアを閉めようとした大輔に、私は一枚の CD を渡した。気が向いたらこれを聞いてほしい。そう言いながら、その CD は考えに考えた末に私が出した結論を録音したものだった。その翌日、大輔が私の自宅を訪ねてきた。あの時はごめん。それからありがとう。すべてを話さなくても大輔が何を言っているのか分かった。ごめんというのは何の説明もなく突然別れを切り出したこと。ありがとうというのは私が渡した CD の内容を指しているということだ。私は CD にもし大輔の目が見えなくなっても私の大輔に対する気持ちは変わらないことを録音した。中にはそんなのきれい事だっていう人がいるかもしれない。でも私は大輔を好きだという気持ちは変わらないという自信があった。だって私は誰に対しても優しくて気配りができて人を和ませる大輔のすべてが好きだったのだから。その時大輔は言った。春から専門学校に通う。そこで事務職に就けるようにスキルを磨く。高校時代、大輔はパソコン部の部長を務めていた。将来について調べながら視力を失ってもパソコンを使った仕事ができることを知ったようだ。生半可な気持ちじゃ通用しないと思う。でも俺のことを信じてくれるレイナのために頑張るよ。私の自宅を突然訪ねてきてから5年後、その言葉通り大輔は事務職として雇ってくれる企業に就職した。それから1年後に私と大輔は結婚。そして私と大輔、カナの3人での生活が始まった。大輔さんさえ良ければ私は構わないよ。この家は一人では広いし、私がこの家を出ていくのは結婚する時だって決めてるし。私たちが新居を探していた時、さっぱりした性格のカナがそう言った。その時は3人での生活がわずか2年で終わるとは思っていなかったけれど、だってカナは結婚したい相手がいる素振りを全く見せなかったのだから。みっともない。誰が呼んだの？結婚式の会場で新郎高弘さんのご両親に挨拶に行った時のことだ。高弘さんの母親が吐き捨てるように言った。私は思わず大輔の顔を見る。大輔からいつものような笑顔は消え、
困惑した表情を浮かべていた。おそらく大輔は複雑な心境だっただろう。右手に持っていた白い杖がかすかに震えていた。高弘さんの母親からひどい言葉を言われたのはその時が初めてではない。両家の顔合わせを兼ねた食事会が終わり、高弘さんとカナがいない時だった。正直に申し上げます。大輔さんには結婚式への出席をご遠慮願えないかしら。突然の発言に慌てたのが高弘さんの父親だ。お前、一体何を言い出すんだ。失礼じゃないか。そう言って制したが、高弘さんの母親は発言をやめない。これから家族になるんですもの。お互いに隠し事は良くないわ。私は正直な気持ちを伝えたまでよ。高弘さんの母親は一気にまくし立てて、その場から離れた。その場に重い空気が流れる。すると高弘さんの父親が言った。お気を悪くさせてしまい申し訳ございません。妻には私からよく言い聞かせます。私たちの大切な家族になるかなさんを親代わりに育てていただいたお二人が欠席などされる必要はございません。結婚式で高弘さんの母親が大輔に再びひどい言葉を言ったとき、高弘さんの父親はそこにいなかった。それではそろそろ式が始まります。ご列席の皆様、ご自分のお席にお戻りください。司会役のアナウンスが式場内に流れる。私はほっとした気持ちと不快な気持ちが混ざったまま席に着いた。式は順調に進み、二人が生まれてから出会って今に至るまでを紹介するプロフィールムービーが流れ始める。小さい頃の高弘さんは活発な男の子だったようだ。小3の夏休みに旅行した際、一人でクワガタ捕りに夢中になり、行方がわからなくなったというエピソードも披露された。その時会場は笑いに包まれる。しかしそのエピソードの裏に、大輔の運命を変えた出来事が関わっていたなんて思ってもみなかった。カナの映像では私とカナの母親が違うことも紹介された。私の父親とカナの母親はお互いにバツイチ。家族4人の生活が始まったのは私が小4でカナが小1の時だった。レイナちゃんは血のつながらない私をここまできちんと育ててくれたんだよ。そのことは来てくれた人たちにちゃんと知ってほしい。私はそんなことまで紹介する必要はないと思ったが、カナが言い張った。いつになく真剣な表情だったカナの説得に、私はただうなずくしかなかった。結婚式が終わり、控室で休んでいた時のことだ。誰かがドアをノックする音が聞こえた。誰かしら。そう思いながらドアを開けて、私は驚いた。高弘さんのご両親が立っていたからだ。気のせいか、高弘さんの母親の表情は青ざめている。初めて会った時から感じていた勝ち気な様子はすっかり影を潜めていた。申し訳ありませんでした。私は愚かな人間です。大輔さんには感謝してもしきれないのに、あまりにも失礼な態度をとってしまいました。高弘さんの母親が私たちの前に進み出て、顔をくしゃくしゃにしながら言った。私はカナさんの義母になる資格などございません。そんなことも口にした。何のことかわからず私が呆然としていると、高弘さんの父親が静かに説明を始めた。そうだったんですね。高弘さんの父親からすべての話を聞き終えた私はそうつぶやいたが、本当の気持ちは他にあった。そんな偶然ってあるんだろうかということだ。大輔はどう思うだろうか。思わずそんな心配もした。高弘さんの父親の話はそれくらい信じられないものだった。映像でも紹介された旅行先で迷子になった高弘さんを
一緒に探した人たちの中に大輔の父親もいたそうだ。探す人数は一人でも多い方がいいですからね。大輔の父親が笑顔でそう言ったのを、高弘さんの父親は今でも鮮明に覚えているらしい。大輔の父親の名前は、高弘さんが見つかった後、一人一人にお礼を言った際に知った。そして大輔たちが交通事故に巻き込まれたことは、新聞を見て知ったそうだ。もし、大輔さんのお父さんが、高弘の捜索に加わらず、そのまま帰宅されていたら、大輔さん一家が事故に遭うことはなかったのではないかと思うと、本当に申し訳ない気持ちでいっぱいで。高弘さんの父親は言った。その横で、高弘さんの母親は肩を震わせて泣きじゃくっている。高弘さんの父親が大輔の父親のことを思い出したのは、高弘さんとカナのプロフィールムービーの制作を手伝っている時だった。高弘さんの父親は番組制作会社で働いているそうだ。二人のエピソードを聞く中で、カナから私や大輔の過去を聞いた。そして高弘さんの父親は確信したという。高弘さんの捜索を手伝ってくれた男性が大輔の父親だということだ。そしてカナに言ったらしい。大輔さんにはしっかりと謝らないといけないって。その件をカナが私たちに黙っていたのは、高弘さんの父親が私から伝えさせてほしいと言われたかららしい。結婚式が始まる前、高弘さんの父親は大輔に話しかけてあの日のことを詫びた。そして、カナさんがうちにお嫁さんに来ていいのでしょうかとも尋ねたそうだ。今の二人が幸せならそれでいいと思います。大輔はそう言って微笑んだという。そういえば大輔はトイレに行くと言ってしばらく帰ってこなかった。おそらくその時に高弘さんの父親と会話を交わしたのだろう。懐かしい思い出ね。映像が流れた時、高弘さんの母親はつぶやいた。その言葉に高弘さんの父親は一喝したらしい。君がそれほど愚か者だとは思わなかった。何も覚えていないのか？そして高弘さんの父親は映像が終わってから一部始終を説明した。結婚式当日まで奥さんに言わなかったのは自分で気づいてほしいと考えたからだそうだ。説明を終えた後、高弘さんの母親は思い詰めたような表情をしていたという。式が終わったら謝りに行こう。そしてこれからの判断を大輔さんたちにお任せしよう。高弘さんの父親に促されて、二人は私たちの控え室を訪問したということだった。私たちの控え室を包んだ重い空気を取り払ったのは大輔の一言だった。いろんな経緯があって私たちは家族になりました。その縁を大切にして生きていきましょう。そうね。私もこうする。高弘さんの父親の表情も笑顔になった。高弘さんの母親はうんうんと何度もうなずいていた。縁を大切に家族になる。私はそのことを胸に刻み、これから先も大輔と生きていこうと思う。